This car is beautiful, but not perfect. これから自力で修理するというこちらの男性。ライトはガタガタしており、さらにハンドルもクラクションも鳴らないそうで、まずはライトから作業開始。端のパーツを補修するだけで治るそうで、他のパーツを元に戻すと、次はハンドル。追加で買ったワッシャーを取り付け、これでハンドルもクリア。次はクラクションの接合部分を新しくつなぎ直すと